くつか質問をします。はい。はい。あなたエブランさんでいいですね。はい、オッケー。はい。じゃあまず最初にちょっと写真を撮らせてください。はい。じゃあ写真撮ります。ありがとうございます。はい。それでは始めます。あなたの名前は何ですか？私の名前はエムランホークです。はい。今何歳ですか？今21歳です。はい。はい。あなたは学生ですか？はい、学生です。はい。学校は何時から何時までですか？学校は、はい、10時から12時までです。はい、あ、何時からですか？10時からです。10時から、はい、わかりました。お国はどちらですか？バングラデシュです。はい。あなたの国は今何時ですか？今10時3分です。はい。あなたの国でいつが一番寒いですか？すみません、先生、もう一度お願いします。あ、はい。あなたの国でいつが一番寒いですか？12月から3月まで。はい。あ、はい。今日は何曜日ですか？今日は月曜日です。はい。昨日は何月何日でしたか？昨日は9月の6日。はい。はい、そうですね。はい。では昨日晩ご飯を食べてから何をしましたか？昨日晩ご飯を食べてから勉強して、はい、お祈りして寝ました、はい、それから寝ました。はい、わかりました。あなたはどんなスポーツが好きですか？サッカーが好きです。はい、わかりました。あなたが今一番欲しいものは何ですか？一番欲しいものはコンピュータです。あ、はい、わかりました。あなたの国から日本まで飛行機でどのくらいかかりますか？10時間ぐらいかかりますか？はい、わかりました。日本の映画やアニメを見たことがありますか？アニメが見たことがあります。はい。どんなアニメを見ましたか？ナルトとキムチの呼びが、はい、読みました。はい、わかりました。面白かったですか？はい、先生、面白かったです。はい。では、明日は約束がありますか？はい、あります。はい。では、誰と何をするか教えてください。医者と約束があります。あ、はい。病院に行くんですか？はい、はい。はい。では、あなたの国では何歳からお酒を飲むことができますか？
17歳から。17歳から。はい。はい、わかりました。あなたはよくバスや電車に乗りますか？はい、乗ります。はい。あなたの国の交通についてどう思いますか？すみません、先生、もう一度お願いします。はい。あなたの国の交通についてどう思いますか？先生、便利なだと思います。はい、はい、わかりました。では、最後の質問です。あなたはどうして日本に行きたいですか？もし、あ、はい、日本語で難しければ英語でも大丈夫です。はい。はい。あなたが日本に来て勉強をしたい理由を教えてください。すみません、先生、もう一度お願いします。はい。どうして日本に行きたいですか？日本語を勉強しに日本に行きたいです。はい。日本語を勉強した後、何をしたいですか？大学に入りたいです。大学では何を勉強したいですか？大学では、いい会社で働きたいです。いい会社。はい、わかりました。面接はこれでおしまいです。はい。ありがとうございました。ありがとうございます。先生、さようなら。はい、はい、さようなら。